は、なりわでございます。本日はね、ちょっと神戸と東海道五十三次の時のね、一応ね、6月はちょっと天候の関係で、中止になりましたので、本当はね、その時に神戸をね、撮ろうと思ってたんですね。なかなかこのね、組み合わせの神戸を撮ることができませんでしたので、それを撮ろうと思って出てきたはいいんですが、ものすごい雨に見舞われまして、撮影をしてたんですが、そこはちょっとね、急遽切り上げて、今ね、東海道50じゃなくて、玉川上水遊歩道の方に、やってまいりました。でね、ここに胸元と袖口に、虫除けテープをね、一応貼ってはいます。どんな感じなのかね。で、カバンにもね、ここに貼っていたんですが、やっぱり生地の関係でしょうかね。すぐ剥がれ落ちてしまうので、向き不向きもあるんだなぁと思いましたね。テープの場合はね。で、そうだ。それでね、反射シールね、もうついでに貼ろうかなと思ったんですが、あれはちょっとアイロンをしないと貼れないそうので、最初おかしいな、剥がそうと思っても剥がれないし、裏を見ると、あれ、糊はついてなさそうだし、なんだろうと思ったらね、よく見たらアイロンシールで、ございましたね。そんなので今日は、ちょっとアイロンシールだったので、反射シールは、つけませんでしたけれど、虫がね、向かってきますね。何、虫除けシールした方が虫が寄ってくるの？どうして？でね、さっきね、ものすごいね、ザザ降りだったんですね。なので、急遽、こちらに避難をしてきましたら、どういうわけか、雨がね、小降りになって、まあ、ここは木の下ですからね、傘がなくても歩ける状態ですね。ただ、ちょっぴり暗いので、カメラではね、ちょっとあまり、感じないかもしれませんが、ちょっとね、お待ちくださいね。こんな感じでね、奥の方暗く見えますでしょ。あちらに向かって歩くんですけれどね。皆様こんにちは、なりわでございます。本日は東海道五十三次の歩きがね中止になりましたので、その時に、着ていくコーデをね撮ろうと思っていたんですが、撮れなくなってしまいましたので、本日ね、そのコーデをね撮りに出てきました。ところが撮り始めたらすごい雨が降ってきて、急遽ね、こちら玉川上水遊歩道の方に避難をしてきまして、そこでね、まあ木の下だと雨がちょっとぐらいの雨だったらね防げるので、そこちらでね、今日のコーデをね撮ってみました。よろしかったら皆様ご覧になってみてくださいませ。なりわでございました。では、そうそう、ですね、その時に雑誌の付録だったりとかね、そういったものも一緒に、コーデとして使っていますので、そこら辺もご覧いただけると
嬉しいです。ではいつもなりわのチャンネル視聴してくださいましてありがとうございます。またお会いいたしましょう。なりわでございました。いやこちらね、イケアなんですけれど、イケアのね、横を通ってお家の方に今ね向かっております。あまりね歩くことがなかったので今日はね歩いてお家までね帰りたいと思います。月曜日ですね。人が少ないですね。ここはララポート。でも電車の間にね、結構立ち寄る方もいらっしゃったりして。するんですね。おなじみなのでお店のお方もよく私のことをご存知なので、ぜひどうぞ声をかけてそっとしておいてくださいので、席と席の間が空いているので、外で物をね、いただくと残すんですが、きれいに、残すことなくいただきました。すごい、まあ、もう怖いわ、あの自転車もう本当、赤で通りたこんな赤で行くなんて。